号、おいしいおつで出版食品株式会社の提供です。皆さんこんばんは。出版食品です。私たち出版食品は地元新潟から日本全国へ向けて事業を展開してまいりましたが、おかげさまで今年の11月に創業60周年を迎えます。いつも温かく支えてくださる我がふるさと新潟の皆様に感謝の気持ちを込めて、今年世界中で大ヒットした映画ボヘミアン・ラプソディの主題歌に乗せてお届けします。話はついがお送りいたします。